まあ、僕まず乗ってみてすごくこう車に軽さを感じる、まあ、実際その車はあんまり軽くなってないんですけど、まあ、そのバネ下の軽減とか、まあ、車の低重心化っていうところですごいね、こう切り返すようなところでのこう車の安定感とか、切り替えスピードの速さっていうのがかなり上がってるんで、その辺はあのよりなんて言うんでしょうね、レベルアップした感じがありますね。楽になってますけど、やっぱその分今ねもうベスト1秒以上速くなってるんで、まあ、その領域で走ればまたその楽な部分も減ってくるんでしょうけど、レースのことを考えると速い車をよりゆっくり走る方が絶対楽なんで、いい方向だと思います。3連覇っていうよりもやっぱりこのレース年に1回なんでね、やっぱ勝ちたいんですよ。で、まあ、勝ってね、今回出られないマセールの分も、僕たちが力を合わせて、まあ、いい報告はねできるようにしてあげたいし、本当にスバルも3連覇することで、ヨーロッパにも世界にもかなりのアピール、強さがアピールできるんじゃないかなと思うんで、まあ、本当にね、気を抜かず最初から最後まで、全力で頑張りたいですね、はい、頑張ります。まあ、トサロン会場で車見てまず本当にかっこいい車になったなっていう、乗るのが楽しみだったんですけど、まあ、乗ってみたらやっぱり作ってる人たちの思いがちゃんと車に乗り移ってて、本当に車がどしっとこう路面をね、捉えてくれるような車になってるんで、まあ、ドライバーとして乗っててある意味疲れないっていうか、ドライバー思いの車にまたなったなっていうところで、新たにまあ本当に自分自身がミスしなければ、いい結果に多分つながるだろうというふうに思ってますんで、全世界のねスバルファンが、魅了するようなレースをして、スバルファンでよかったなっていう思うような結果を残すために、ぜひファンの人たちも応援していただければ助かります。今回のシェイクダウンが完璧である必要はなくて、まあ、ここで問題点をかなりいい問題点って変ですけど、まあ、我々にとっては直す修正を変えていく問題点が見つかったので、これから本番に向けてまだ時間はあるので、非常にいいシェイクダウンができて、やっぱり我々としてはどうしてもその3連覇に向けた過程の今スタートっていう感じなんですね。メカニックの人もね、デラのメカニックの本当にトップメカニックばっかり集まってもらったもんですから、心強いなって思う人はいっぱいいましたね。3連覇する目標はするんですけど、これはね車だけで3連覇を取れるほど甘くはないので、やっぱりチーム全員の力をやっぱりそこに結集して、その24時間の時に最高の力を出すから、今助走していってチームとして完全なこう優勝に向けて、きっと皆さんに世界中のスバルファンがですね喜んでくれる結果が必ず待ってると思いますので、期待してください。